番を変えてから引き受けてる。いや笑うことやん。筋肉の声の類やから。でかい。着いた瞬間下座。西山なめんなよ。弁当もある上に。ある。さっきもった。うん。今シーズンもですね、無事小屋締めの日をですね、明日で迎えるということで、最終日となります。ありがとうございます。ここへ来ていただきましてありがとうございました。今晩をもちまして、終えることができます。本当にありがとうございました。それでは来シーズンもよろしくお願いします。お願いします。これ何個？これ何？ハム。ハム。ハム適当だな。カモじゃなくて。で、スライド取りました。うん、はい、取りました。そこら多分ね、あのお子様メニューはそこそこ取ってたから。わかった。お子様メニューそこそこ取ってたから。じゃあれ取るわ。あれ。真剣。いや、これ白エビの刺身はやばいぜ。白エビやってんな。白エビ、うめえわ。富山の魚はちゃいますわ。ここ富山。富山。めっちゃうまいわ。これ、お前、もう火切れたで。これの。これめっちゃうまい。本当に？最終日にこれを知っちまうとやばい。テント泊じゃなくてよかったな。テント泊で終わってんだよこのまま。なんで取れてんやろ。だってホセ君1ヶ月前で無理や言うてた。キャンセルとかタイミング。そうじゃ持ってるやん。持ってんな。良くも悪くも。ええことか悪いことかしか起こらんもんな。サンダーバードヒルズのな。あピッチャー勝手にあそこから入れてんねんて。まあそういうことだね今日ね。寸解の山小屋ハムでこんないいもの知ってしまうとはね。うん、まあでもまたあのこれからやっていくにあたってさ、こういう楽しみもあるっていうの分かってたからね。だから頑張れるじゃん。そうやね。カモうまっ。俺らも最低か最高かほんまにどっちかしかないもんな。最低か最低。最低もおもろいね。あそうなの。もちろん。まあそうだ。10回に1回は最高があってもいいと思う。いやもちろんもちろん。てかそれちょっとよく考えてさ、あのここであんまり最高ってないよな。ないよないないない。そんなんめったにない。めったにない。まあ最高はもうとりあえず今ここにいると竜王の藤本の涙や。始まったね。せやな。うまいな。あっこから始まったな。うまいな。あっこから始まったよ俺ら。いやー久しぶりに感動した。俺もありがとう。ありがとう。なんでなめっちゃ俺。これカットすんねえか。カットせんくてよ。今だけだ。あれは最高だった。あの時実際映ってないけどかっちゃんと二人で飯食ってる時もめっちゃ泣いてて。そうそうそう。飯食いながら
なんか俺の優しさがみたいなさ、感極まってたんだもんね。そう、ほんでかっちゃん、俺もボロ泣きしながらかっちゃんがちょっと味薄い薄いっていう聞かれたから自分からはちょっと言われへんのウエスさんがすごいんだからさ、なんかなって。あ、そう、そんなことあって。山ってさ、そういう人の心をちょっと和ませるっていうかね、そういう力あんだよね。山やっててよかったと思うよ、いろんなことあるけどね。素晴らしいな、ちょっともう周りやな今はご飯のことしか言ってない。でも食うって言ったら食べるの。そうだね、すごいね、よう入るわ、えらい。でも俺山でしか、山で発達した筋肉やねんな俺は。ああ。形状で5番キモいよキモい5番キモい、5番キモいもうやめろ、フィットネス業界を受けてますけど増えてるぞ動物愛護団体とフィットネス業界、そう、敵に回してる。あとガイド協会、あ、そうか、あと三学会、あ、そうか。はい、OK、 もうトレイルジャスティスのサンダーマンの間が取れなくて怖いっすね。よく言うわ、よく言うわ。もうすぐなんか今日あれだね、そんな暇なの。暇っていうか暇っていうの大人になった、大人になった。それも変なの、戻すのメールじゃないじゃん。かっちゃん、かっちゃん、風呂行った、風呂行った、風呂行った、うん、もう一回風呂行ったら偉いっすね、ちゃんと二人とも風呂行ってるから、藤本さん尊敬する。まだ飲むんや。いやいや、もうサブサブサブすげえな。え、みんな酒飲み、三人とも。いや全然、俺だけ。あ、もう俺とも、あの、若いやつ、うん、知らなかった、手伝ってあげる。いやでも3人ぐらいがちょうどいいんだな、やっぱ3人がいい、ね、これ4人、ね、4人きついな。2年前6人でこれ泊まったんマジで、うん、まあ値段は安いけど、あ、はい、うん、あ、え、部屋割るってこと、ん?6人で割るってこと、部屋を値段安い、そうそうそう、あ、そうなんや。1万4500円ぐらいじゃなかった。1万4500円、まあ、6人いるともっと安くなる、うん、あ、そうなんや。そう、そうなんだ、うん。じゃあ明日頑張って、ね、俺と手伝ったよ。お疲れです、お疲れです、おやすみ、おやすみ。あれ、布団どうした、誰引いてくれて、これ俺マジで優しい。藤本ちゃんどうしたん、布団まで引いてくれて、ありがとうございます。どうしちゃったん、ふよっちゃん、うん、どうしちゃった、眠いんやろ、うん、眠い、いい湯でしたねえ、本当にね。電気消して布団や、早くない。嘘でしょ、うん、もう明日の打ち合わせするには秒じゃん、ね、明日5時で、うん、5時か4時半から5時の間、じゃあ4時起きにするか、4時起き、いや藤本ちゃん寝起き悪いやん、いや3時半に起きた方がいいんじゃん、なんで3時半は出るまで時間かかるやん、誰が、3時半に起きよう、3時半っつったら4時半ぐらいでしょ、まあ別に早い、うん、早いんでしょ、そうそう、今何時だ、8時ぐらい今、おお、うん、1時間ぐらい寝る、7時間、1、2、3やろう、やった、あ、歯磨き、もう俺も歯磨き、月見、はい、電気消してもうていい、うるさいな。フライングじゃよ、今日ぐらいの風はさ、うん、あんなもう吹いてるうちに入らんからな、言っとくけど、あ、ほんま、おう、マジで、あんなは普通や、うん、明日は、あ、そう、明日サンデー、あ、大きくできる、うん、風は風、6時からでしょ、風あれなんだよ、うん、明太から風速には直せないけど、大体この辺からだから、うん、あ、強いな、え、ちょっと、うん、
月見、うん、ちょ電気消してくれ。あ、起きてた、起きてた。よし。あ、やばい。どうした？何の件って言うんですかなと思って。うん。で、装備にちゃんと入ってた。行く件数。うん、入ってたけど、今ちょっと暑くて、うん、さ、最低限しか着てへんねやから。邪魔してる、邪魔してる。いや、10回戦だから、うん、したわ。いや、もう、終わりや。あと1枚寝たら終わりや。なんで、ちゃんと、事前に言っといてよ。いやいや、もう上にさ、着込むわ。間に合うってなったら、もっとあるからさ、着る。明日、まあまあ、風あるやん。そうだよ。うん。うん、なあ。うん。あの、一ノ越って風強えってなって、1回降りて、どっち向きだ、風向きが。はい。うん、20弱あんだよ、明日。風。うん、え20弱。じゃあ、ちゃんどこ向き？天気をプラス、天気をプラス。あ、そっちか。あ、それな。そっちで20か。風邪との取り替えか、20。マジで？うん。ビュンビュンやで。今日より多分。今日なんてあんな風速10とかやな。あ、そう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 。うん、5から10だった。うん、今日よりきついぞ。うん、風ね。うん。そこだよね。雨雪山上がりやな。うん。寒いより。あ、そうや、月見、うちの嫁がさ、12月に行くやんか、ディズニー。うん、だから、おかんとさ、お前のさ、お土産聞いといてって。決めたよ。決めた？決めた。あ、決めてんの？私は、リンリンの、まあ、説明はいらん。LINE で送ってくれたら。わかった。それ、今、おかんの、ちょっと今送らんでいい？お前は言われた瞬間にすぐやるのやめろ。なんで？いや、こっちはまだ話してるわけや。何を話すね、あと。違う、おかんのも聞いて一緒に送ってきて。もうあんねん。あ、もうまとまってるんですか？あ、うん、今送らんでいい？別に。また忘れるやん。もう電気消して。やだ。もう、さ、お布団かぶとって。うん。今日。明日お前風きついぞ。25。今日よりきついぞ。うん、あれ今日25。きつい。今日25。明日25か。午後になれば悪いな。午前中勝負だね。うん。そう、今日室堂から一ノ越までどれぐらいかかった？まぁ、ちょっとあれなんだよね。送んなって今、お前、うっとうしいな。今日登りちょっと頑張ったでしょ。忘れるやろ、俺が。うせ。ピンしとけばいい。やめろ。やめろ。今やめろ。一ノ越ね。うん。何やねん、お前。これ、チョコとかはさ、うん、そら、もう買うやん。なんか、もうちょっとこう、ないの物は。1時間半できてるか。物。遠慮せんでって。1時間半。遠慮せんでって。パンが欲しい。こんなお前500円みたいなしょうもないガチャガチャみたいなの。こんなお土産でもなんでもない。それめっちゃ貴重なんやろ。いや、もうちょっとまともない。分かってないよ、そいつの価値を。うん。ちゃんとお土産、さ、選べって。選んでて。いや、これ嫁に怒られるわ、俺が。ちょっと、ごめんって、もう一回見とくから、たぶん、ここからまだ追加で出てくるんやろ。出しといていいもん。ただお前月見のさタイツで股のとこ割れ目こう出してさみゆきと二人でさあもう聞かんでいいよ歩く話も月見のおかんにももう OK もうてんやん昨日あ OK もらってるあそれ大事じゃんパイパンにもうしとくわって、うん、おかん言うてたもんなお前にいやもうしてますって言ってさおかんにおかん言うなよ今トゥルントゥルンつるちゃん、うんうん、それっても永久脱毛系脱毛、医療脱毛。あ、医療脱毛、やっぱちゃんとしっかりしてない。うん。じゃあ、なんかこう、カバーかな、こう。そう。カバーっていうのがないんだね。あ、それない。カサのガムテープじゃないから。うん、やっぱちゃんとやっ、うん、ちゃんとしてる。ちゃんとおかんの許可得てるから、許可得て、ちゃんと医療脱毛ってことだね。違う。脱毛の許可は得てないで、別に。うん、食い込まして、あ、そうか、そっちを食い込まして、割れ目を出して、みゆきと二人で歩く許可はもらえてる。もう、時間でいいって言ってるやろ、もう。お母さんが、行ってこい、言うつも。なんで、じゃあ、じゃあ、そらなあかんな、って、お母さんが言うから。いや、もう、そってんねんって言うから。そってんねん。マミってお風呂入った最近。入ってないよ。入ってないけど、マミに、あれ、チェックしてもらった。してもらってないわ。じゃあ、報告をしてん。報告をね。そってへんかって、割れ目が浮き出へんでしょって。あ、すごい。毛があったら。うん、そういうことか。うるさい。毛があっても別にあれだけどね、食い込みは出るけど。だからいいんだって、そこまで話してる。だから、じゃあ問題はみゆきやねん。うん。だから月見から言ってな。ああ。俺らから言ったら、それはセクハラになるから。
寝られへんわ、もう。まあ寝るな。寝ないでください。で、ちょっと待って、時間読みは大事じゃない？あ明日、ここ4時半に出るね。4時半だろ、まあ、4時半。まあ6時半、三層ちゃん一応これ三層ちゃん。ああ、そうだね。うん、朝暗いしな、うん。全然余裕やん、うん、6時半や、うん。で、そっから1時間、7時半、取り、取り。まあ8時じゃない。8時に取り付いて。8時に取り付いてたらええやん。うん、で、9、10、11時。昼まででも4時間ある。うん、で12時に竜王の山頂や。え、竜王の山頂から下りはね、2時間。ちょっと待ってよ。あ、そうだ、今日ペースいける1時間。だから12時に着いたらもうギリギリやで。うん、もろと2時やから。うん、だから取り付け8時じゃなくて9時やったらもうやばいと思わないから。うん、そうそういうこと。おうだから、取り付けに8時半までについてなかったら。うん、もうやめよう。うん。おうで、まあ天気良かったら、うん、あ、親も登ったんや。いや、ちょ、聞いて。そのまま。じゃあもう電気、電気して。ちょっと待って。で、そっからトラバースして、うん、ここにさ、建物あるじゃんね、うん。こっからの景色結構いいんだよ。そこそこ。うん。じゃあ、取り付きに、もう間に合いそうになかったら、うん、もう一六個して多分判断できるやん。あ、う、あ、ん。だから、もうその時点で小山行こうやん。ああ、そうか、ね。せっかくやっぱ、うん。三山の手法といえば小山やから、うん、取り付きの時点で判断して、うん、もうあかんなと思ったらもう小山に切り替えて、小山やったらあそこから1時間半で山頂行くから、はい。基本のペースだと1時間半じゃちょっと厳しいな。1時間だったらいけ、だってコースタイムなんぼよ。1時間だけど、夏でね。だから、2割から3割掛けしなきゃいけないから。まあな。うん、まあそれが2時間かかったとしてもええよ。ああ、そうだね。まだ朝やからさ。うん、あ、そっか。うん、そうだね。うん。竜王行くよね、全然。うん、そうしたら、一の腰。もう決まったんじゃん。何時までつけんだ取り付け8時半。取り付け8時半。一の腰は7時半。うん。だね、うん、2時半までついてなかったら、小山。うん。またね。オッケー。うん、なら、おやすみ。おやすみ。あんま眠くねえな。何眠くないな。え眠くないな。目覚めてん、今の上。ほら。そやな。だ、三人で野球券したかったのになぁ。ダメだった。ウソちゃん意外に根性なしか、おい。いや、藤本。根性の問題なの。起きてるら。絶対。あれお、携帯持ったまま寝てるよ。ね、マジか。そんなに眠かった。どんだけ嘘。お様でござす。あ、こらしょ。嘘。ほんと。すげえ、携帯、俺今携帯見てるかと思ってさ。あ、思ってたのよ。うん。ちゃうのよ。マジで。マジよ、マジ。ベンチョークとか言ったらいいや、豆球いらんやん。ベンチョークとか言ったらいい。いや、豆球いる派いらん派。月見どっち？月見いらない。俺もいらん。だほんとに助けて。おう、消せ、月見。トイレ行くとき踏むなよ。もう、ハゲ。大丈夫、踏まれる可能性あるのは、ね。ああ。ああ。ね。たかが悪いけど、は言い過ぎだと思うな。そう、これね、最近の口癖やからね、ダメだよって言ってる。ね、ダメだよ。じゃあ、藤本。はい。という言葉を勝手に勝手じゃん。という言葉を簡単に使うな。失敗したね。簡単には使ってる。俺勝っちゃん以外には絶対使えへんの。あ、そうか。うん。あ、じゃあまだいいや。明日辛いぞ、月見。うん、朝一からさ、まず体動けへんやんか。動かないな、ほんと。体動かへんけど、もうズボズボ。あ、でも朝はまだ閉まってるか。そのズボズボいかんだ。うんうん、あ、そっかそっか。うん。中腰であれだ。あのトラバースが。もう、あの地形だから、はまるな。誰も歩いてないし、あんなとこ。まあ、あそこが閉まってたらラッキーだと思って今、うん。とにかくもう、一の越しからもう、常に強風にさらされるからさ。はい。風速15とか、15以上あるからさ。17、18って書いてたから。うん、今日の倍ぐらいあんで。うん、まあまあ、あくまでも予報やからな。あ、はい。うん、けどまあ、それぐらいと思っとかんとな、うん、そうですね、うん、気軽に、うん、そなんていうの、そこまで関係性できてなくても、うん、みんな行くやん、 SNS でちょっと知り合ってとかさ、はいはい、俺そういうの苦手やから、うん、
意外と。あ、そうだね。うん。まあ、気使うんが嫌や。うん。まあそうだよね。藤本ちゃん、普段からやっぱ、よう見てると、まあ前から分かってるけど、それ、初めましての人でも、まあ今日もね、5回目ですね、の人でも、めっちゃ気使ってるもんな。いつもね。まああれがやっぱあった人の好印象だけど、まあそれが別に藤本ちゃん的には、その、好印象だよっていうのを別に求めてずに、素でたら気を使っちゃうってとこがまたいいんじゃないの。うん。いや、だから別に、その、なんやろ、嫌とかじゃないで。うん。もう声かけてくれるの嬉しいし、うん、ただまあ気つく、そういう人らと一緒に行くのはしんどいな。うん。だから基本的にはもう全部断ってる。まあ、気りないもんね。うん。DM とかもひどいもんな、月見。ひどいよ。そうなの？ひどい DM いっぱい組んで。ひどい DM って死ねえって、知らんやつに。え、じゃなくて今の話の流れで、うん、これで山一緒に行きたいですとかさ、うんうん、いや知らんし、こっちは。うん。もう細野くんなんか本当にその、あの、現場でマッチしちゃったね。いや、だからそういうもんなんよ。うん、こんなんて、なんかこう、お互いがこう、なんかタイミングとかさ、うん、そうだね。なんかこう、ちょっと惹かれ合うもんがあったりだとか、うん、あとこいつ面白いな。そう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 。まあでもあなたのあの源次郎のさ、うん、事故があってからさ、うん、まさか藤本ちゃんってこうなるとは思ってもなかったよ。うん、そうあの時はな。うん、まあタイミングだよね。うん、ええー、かっちゃん山一緒に登りましょうみたいな来へん。あが来るよ。来るやろ。うん、まあ、かっちゃんはまあ純粋にまあ嬉しいもんな、そういうの来たら。うん、嬉しい。けどやっぱりあの。言っちゃうけど、うん、やっぱり、高円寺だと行けてないのに、うん、ね、あの。そうやね。もうな、その、知らん人と山行く時間がもうないんだよ。そうそう、そういうことや。うん。うん、結局は、時間に限りあるからなぁ。コメントでさ、この間なんかパスタのでさ、うん、めっちゃ長い、こう作ったらいいみたいな。あったね。あったん知ってる？うん。俺もう、あんだけ長かったらさ、もう産業も読まれへんからさ。いや、もう開いたら終わりやな。うん。亮が言ってたわ。うん。ああいう人らって無粋やなって。無粋か。おう。いや、その、本気でさ、タロイモかどうにかしようなんて別に思ってないやん、俺ら。正直、あれが、失敗と成功が楽しいわけやんか。うん、楽しい、面白い。やろ？それをさ、なんか、ああやってこう書いてくる奴らって、うん、ほんまに、無粋でさ、あの無粋ってなんだ、なんて説明したい、生きではないこと、そうやね、野暮のこと、ああはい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 、もうそので野暮野暮、うん、ちょうど亮がそれ言ってた、おうおう、無粋の反対は生きやからなって、おうおう、でやだからな、うん、お前からパスタの本間の作り方聞いてへんねんってな、あの失敗が楽しいわけやんか俺らからしたら、めっちゃ面白かった、あの望んではないけどさ、うん、こう試行錯誤してさ、失敗が楽しいのに、あれに対してほんまに本気でこうコメントしてくるやつはほんまにやぼやんか。だから、そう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 。だから、その、持ってへんねやろなって。いや、それってある意味俺以上に空気が読めてないってことじゃないの？まあそうやな、まあ論外やな。じゃあ別にええねん。かっちゃんが言うてくんのはええねん、別に。例えば。それは同じ仲間やからさ。多分、あの、なんとも思わんわ。まあ、そう。あんまそこも俺も突っ込むけどね。うん。いや、ほんまにパスタの作り方別に聞いてないから、こっちは。まあ、それも小さな親切を寄せたってやつや。ひねくれてる、俺。まあ、藤本ちゃん、数が数だからな。まあ、もっと、あの、大きな器になったら、まあ、なんか言っちゃうけど、言っちゃ悪くないって言ったら。気にしなきゃいいんだよ、うちは。じゃあ、月見起こして、絶対寝てるやん、あの、それ、目に当てて、こうやってライトどうやつ、ライトか、まずどうする、どうする、ちょっと目に当てて、まあ、こうやって、え、嘘でしょ、あ、これズキちゃんよ、何すか、うわー、違うつぎちゃうよ、何ですか、ちょっと待って、大事やね、藤本ちゃん、藤本ちゃん、ん、ちょっとこういうことやろ、タイプでこういうことやろ
今タイツ引っ張ったら上がっちゃう。今こいつ引っ張ったら。こいつ引っ張った。こいつ今引っ張った。こいつ来ちゃう。こいつタイツ引っ張った。おいこいけ。目覚めた。覚めような誰ちょっとなんで布団とかやられてんの。ああ面白い。こういうことだね。まあ、え？お腹減った？は？マジで？ポテチコ。食べたい。よし、ポテチコ。マジか。出た、ポテチ食べよ。俺、喉乾いて。電気つけろ。おー、いて。今、ジョニーを叩くな。ちょうど上向いて。うわー、眩しい。上向いて。そこにポテチあるから、それは食ってやつやね。食べよう。うわー。ちょっと泣いた。月見、あれ持って上がってさ、俺持って上がるからさ、ジップロックに、入れたやつ食べたいんじゃん。食べるわ。うん、そうする。寝ようぜ。え、何寝ようとしてんの。え、まあ、おかんやっぱちょっと、藤本ミニが来て。え、藤本ミニがおる。藤本ミニが、うん、一番キロトークしだしたかさに。そうだっけ。うん、なんとかして一緒。いや、お前11時じゃねえか。やばね、ほら、3時半起きやった。うん。すね月もしない。いやいや、せんわ。なんでだ。せんわ。せんわ。せん。やめろ。あかん。やめろ。いや、すねぎっぱらしてダメだ、もうこんな時間に触らせるな。いや、声出るし、ね、あ、銃の特徴結構合ってる。あ、いいです、出てるから。もう喉痛いから、ちょっと。じゃあ、俺もう見えんねん。あ、そっか。まあ、とりあえず合ってる。ちょっと見せて。表面上は口出しちゃう。これはあんま合ってないな。利己的、自己中心的合ってんな。自慢話をするはないな。自分の非を認めたい。まあ、これはそう合ってんな。結果、至上主義でもないな。平然と嘘をつく合ってんな。共感ができない。他人を操ろうとする。ちょっとあるかな。両親の欠如。まあ、もうバリバリだな。刺激を求める。まあ、半々やな。暑いね。もうこれ、毛布のける。あ、これもあったんや。この布団にかけられるも。あ、それは暑いけど。あ、これ戻った。おはようございます。おはよう。何してる。うん、なぜ。まだ寝るで。何してるとまだ寝ますって。なんで。そんなしてるとまだ寝ますって。もうそんなあったが布団入ってたら。うわぁ。話つけたらおしっこできんかな。素晴らしいです。なるほど。もう、その魚肉ソーセージもさ、俺らが食ったらソーセージやけど、こいつが食ったらもうフランクフルトやねん。大きすぎて。おう。フランクフルト食うな、お前。え？食うた？うん。これ？うん。あ、そうなんですか？それで小さくなるから。小屋博やのにな。あ、カギ、それ手が出た。あ、俺やな。うん、ありがとう。おお、凍ってる。めっちゃ滑った。
座ってる。座ってるね。行くでガッちゃん。はいよ。うん、OK、はい。行って。行こう。はい、じゃあ今日も楽しく。楽しく。どっちだったの？リクに言わんだったら。いいよ、今の気持ち。前爪やぞ、前爪。かかと上げて、かかと上げて。うん。一挙ちゃんと出してね。ジョーちゃんよ、うん、あの気づいたらなんか俺ロープ持ってるけど、あの、同じパーティーだよね。同じパーティー。あ、よかった。間違いない。あ、今日いい人じゃないね。うん、あ、うん、そう、確認大事だもんで、ね。あ、今日同じパーティーよかった。あ、了解。じゃあ一緒に頑張って登るか。はい、頑張って。